周囲の自然の音が安らぎを得ている。うむ、何か思いついたのでござるか。うん、もう何日も経っているというのにまだ忘れていなかったのでござるか。酒をたしなむは風雅であるべき。酔いしれた姿を晒すとは人には言い難い失態でござる。周囲の自然の音が安らぎを得ている。うむ、何か思いついたのでござるか。ああ、これでやっと正式な別れができたというもの。安心するでござる。あの時も言ったように悲しくはない。拙者は心の底からこの偶然に感謝している。そう言ってくれるとは誠に痛み入る。お主のような良き友と出会えて本当に良かった。では目の前の景色に戻ろう。ここを離れるまで。周囲の自然の音が。やうむ、何か思いついたのでござるか。浮き沈みはあったものの決して無駄ではなかった。北斗の姉君と船員たちが聞いてきたら船玉とリスのことでも話そう。新たな友人たちとの物語は心の中に残すでござるよ。旅の終わりはまた次の旅の始まりでもある。お主もよく知っているであろう。道を歩んでいればそれでよい。お主と同じく拙者も未来に対して期待に満ち溢れているでござるよ。周囲の自然の音が。お主もここ数日疲れたであろう。ゆっくり休むといい。願いたい。剣女盤石。拙者を強めてるのか。風の赴くままに。雲がく。仮なく勝負せよ。ざん。ガンザン八九。してまい。
終焉だ。足りなかったか。終わりね。撤収。は。拙者の。や。終焉だ。よ。足りなかったか。お主でこの方らのバネぞ。風を知れ。よっ。おい。や。それ。た。は。よっ。や。た。剣女盤石。この手は食わぬ。風の行く先。風だ。ままに風の歌、雲の行くごと天理チョーク。突き上げ、ふいざ剣女盤石。風を知れ。そこと雲が借りなく天道万象難攻不落。どの目が出るかね。ぜひこれ天理チョーク剣女盤石。いざ岩山八九。風の歌、雲の行くごと風の気合い出発よ。天道万象難攻不落。終わりね。撤収。いらなくてもいい。風を知れ。そこだ。岩山八九。風の赴くままに。はっ。はっ。
気を。雲なく借りなく時難攻不落。刀は技を支え、匠は宝を有す。花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、こんな風に暇を持て。君は宝を有す。旅はいつか終わりを迎える。宝を有す。慌てる必要はない。棚と酒を手に景色を堪能しようとしたが、あの頃とはもう違う。裁きの雷。ヒュ。
刀は技を支え、流通のために作られた船は港に。だからリーウェはあらゆる富が沈着する場所だ。いざ。霹靂先陣。風の行く先。ふっ。よいしょっと。行こう。
ままに。た。ふっ。や、そこだ。風の行く先を。花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、あの頃とはもう違う。悠々とまた天道万象。